はい、こんにちは。今日はですね、このニットの帽子を買ってきました。あ、言ったのか。ニットの帽子を買ってきました。こんなのね、ほら、Bluetooth でスマートフォンの音楽が聞けたり、で、暗い中ね、この LED ライト、ほら、弱、ピカピカの、3種類で光るというね、暗い夜道でもね、安全に走れるんじゃないかと。で、冬場もね、このニットの帽子でね、暖かく走れるかなと思って、買っちゃいました。うん。1000円ちょっとで、しかもね、安い。もう、Bluetoothのイヤホンで音楽、ステレオで聴ける。でね、時間がね、なんとね、5時間ぐらい持つみたいですね。はい。いや、どのぐらい明るいかね、テストしに、ジョギング行ってきます。はい。暗いね、ウツボ公園っていうのは近くにあるんですけど、行ってみますね。はい。じゃあ、マンション出ます。はい。最初はちょっと明るいかな。この辺りちょっと明るいコンテンツがあるのかな。周りが明るいですね。ライトいらないかな。じゃあちょっと弱でね、試してみます。弱を作ってきました。あ、明るくなった。どうでしょう、あの、手に反射してるの分かります、ね、しっかりとね、ゴテゴテしてる。中央通りに出ました。本町通り。
形で寒いんだな。ウツボ公園だ。ライトがね、フルパワーにします、あんまり変わんないかな。ウツボ公園ウツボ公園の向かいところ、ほら当たってるよね。ちょっとね、下向けるといいかな。ほら深く動かして、あ、足元しっかり見える。何が筋だ。これがね、公園が分断されちゃうんだよね。
ほら。パワーフィールドなんですね。信号待ち。ああ、犬かってしてるから、うんこ踏まないしな。うんこ踏まないように、この明かり足を。水辺が綺麗なんだね。バラがまだ咲いてる。違うんですね。じゃあ本町の方へ階段なんですけど行きます。今日昼ねラーメン豚山でねすげえ食ったから超重いと思えないね。マシマシだったんで結構体重い。結論から言うとね、大阪は明るかった。このねライトはいらない、ライトはいらなかったかね。ただまあライトがついていれば車とかから見て目立つんでね、身を守れるという意味でいいかもしれないですね。足元が暗いかっていうとそれは全然大阪街灯があって明るいのでいいかなと思います。あとね、良かったのは音楽が聴けるということですね。音楽を聴きながら走れるということが、とてもいいかなと思いました。イヤホン、Bluetooth イヤホンってあるんですけど、怒って泣きそうなんですね。これはね、ニット帽子についてるんで、安全。それとね、結構音漏れしないんでね、割とに迷惑かけないかなという感じがします。はい。買って良かったんじゃないかなと思いますね。周りが明るいんでね、その効果はちょっと分かりづらいんですが、身を守る点についてはとても良かったかなと思います。あ、そこはね、四つ橋筋。マックでね、勉強したいことね。では、宇都宮公園戻ります。中を通って。あ、バス待って戻ります。
ね、バッチリ開くんだよ。むずりや。広いよね。すごく広い。結構ランニング来てますね。明かりがこう出るのね。はい、何をするんだ。100円自販機、大阪ね、この100円自販機多いんだよね。で、悪くないんだよ、ね、はい。で、100均で売ってるジュースが売ってる感じですね。だからどこでも100均のものが買えるんだ。何をするに戻ります。いや、あ、おさに戻ります。渡っちゃう。本町通り。
派手すぎてないかな、きつくないんだけど、それが答えるね。ああ、足がない。中央勢だ。